おはろばんは施設です。見てくれてありがとう。キャンペーンやっていきたいと思います。ライフ最終話ですね。じゃあ行こうか。私の声だけに耳を傾けろ。沈めるんだ心を。思考を解き放て。嫌な思い出は消せ。安らぎが訪れんこと。お前は大丈夫だ。思い描け、凍てつく森を。ここでお別れだ。これ以上俺には無理だ。終わらせよう。どれだけいいことをしたとしても、俺はその善悪さえ判断できなくなってる。他にも手があるはずだ。この技術なら変えられるかもしれない。お前なら変えられるかもしれない。とにかく目を覚ませ。よし、ヘンドリクスを助けるぞ。中身は自分？ああ、俺だ。病院で話したとき腹を決めてると思ったが、あなたは見捨てなかった。私もそうした。行くぞ。 Let's do this。とにかく敵を排除しながら行く。そいつの望みはどうしてこんなことを。あれは今パーニャイだろ。混乱して怯えてる。ただ自分が生き延びることだけを望んでいるんだ。ヘンドリクスが他の宿主に感染するための唯一の手段だな。私たちの来訪を知って全ての動きを監視している。やっぱシェーバーが使いやすいな。このやっぱ単発というかね、BO2 の頃にあった SMR と一緒の感覚でね。待って、やばい。敵は強くないか。OK、ナイス。なんだ、見たい。これまず、あ、走ってくる。だいぶいる。邪魔。味方ヘッドショットしたね。俺立体駐車場を抜けるしかない。コアレッセンス本部はすぐ先だ。よっこいしょっと。こっちか。こっちでいいんだ。いいんだ。ヘッドショット狙おう。
ヘッドショットの方がなんか、やばいやばい。ヘンドリスのテイラーのようにおかしくなる。チューリヒが壊滅する前にあいつを止めるんだ。敵が本当強くなってるわ。なんかケインバグってない？お前何やってんの？狙いにくい。走ってくるタイプがめんどくさいんだよね。オッケー。お、車が怖い。しっかりしろ。一緒に切り抜けよう。ひどい混乱と多くの死。分かっていたのにヘンドリックスの暴走を止められなかった。今から止めればいいんだ、ケイン。重要なのはそれだけだ。彼を止めたとして、あなたは。自分で何とかするって言ったろ。約束する。下に降りよう。ロケットランチャー拾って。ターゲットを監視しておけ。あの男が封鎖する直前までだ。あの場所は要塞、難攻不落、出入りは不可能だ。確かめてみよう。オッケーオッケー。これ強いやつだね。これ俺これ好きだよ。ただあれを破壊しないとまず。あ、どうやらロケランでしかこれ壊せないかったやつだねこれ。完全にしくってた。あいつもなんか奥にいるね。待て、あれも。いて。お前に聞こえてるかわからないが、待ってろよ。まだ手遅れじゃない。暴行するんだ。俺がお前の安全を保証してやる。俺をよく知ってるだろう。信じてくれ。お、やったか。いや、もういい。お前らしかと。あいだ。聞こえてるか、ケイ。聞こえてる。ここがコアレッセンスの活動の中枢。すべてここから制御されている。ヘンドリックスがセントラルメインフレームにつながる。AI どこまで広がるかわからない。そんなことにはならない。邪魔なんだよ。よし。ヘンドリックス。邪魔する者を全員殺すなんて。もうヘンドリックスは失われてしまったんだろう。もうちょい。
なんだ。地味に強い。オッケー。オッケー。よし。え？ここじゃない。シンガポールにいた時を思い出すが、ここには DNI 実験施設以上のものがある。兵器を扱っていたらしい。開けてくれ。戦ってるな。奴らはここで何をしていたんだ、ケイン。ノバ6のことは、第二次大戦で使われるはずだった化学兵器、冷戦時にもわずかな量でさえシンガポールで30万人もの命を奪うのに十分だった。オーケー。端末にアクセスを。事態の深刻さを確かめたい。ゲッチ。多数の侵入口と封鎖の失敗。シンガポールのようにこの施設も限界だ。封鎖をリセットすればガスを浄化できる。後ろのコンソールはオーバーライドできるはずだ。残念ながらリセットはこっちからしかできない。ガスは人々の思考の中から生まれた。あなたなら耐えられる。耐えられることはある。一瞬の数でもこれは違う。警報は誤報だった。システムに異常はない。浄化処理が始まる。騙された。ありえないことさえ信じさせられる。ケイン、やめろ。何を言われようと、何をされようと、決して信じるな。ネイチェル。そんな、ケイン。すまない、レイチェル。すまない。必ず、こんなことは止めてみせる。ヘンドリックス、お前なんてことを。決着をつける。なぜやめなかったんだ。全ての死、全ての失敗、お前がこの計画を動かしていた。同じなんだ。同じ人体実験、同じリスク、お前は全部繰り返そうとしたんだ。動くな、ヘンドリックス。本気だ。お前をこの場で殺す。こいつが誰か知ってるか。ああ、知ってる。セバスチャン・クルーがコアレッセンスの惨事を唯一生き残った生存者だ。そこから間違ってる。そいつだけが生存者じゃない。あの被験体たち、奴らもだ。この中でな。一体何が望みだ。知りたいのは俺たちの正体。なぜここにいる。それは答えられない。そういうことなら自分で答えを見つける。お、残ってるのは俺だけだ。レイチェルに止めると約束した。何をしてでも。ちょっと、おい、聞いてるか。何をした、ヘンドリックス。お前はこいつに飲み込まれ、完全に自我を失ってる。そうじゃない、そうじゃないんだ。この AI をコルブスと呼ぼう。生誕の地にちなんでな。
俺たちを救いたがってる。こんな奴が救うなと？目に見えればわかるのか？今その目に見えればお前にも理解できるか？お前は戦ってきた。みんなそうだ。少し落ち着くといい。凍てつく森は実在する。それはやってくる。コルヴスは俺たちに死後も生きる道を与えてくれた。お前はヘンドリクスじゃない。幻だな。何もかも。うん、なんだ。ああ、凍てつく森ってやつ、ここが。待て待て、なんか投げてきた。この野郎。まぶしい。私は答えを要求する。常に操ることが目的だった。技術というものが我々の日常生活をどれほど変えてきたか君にわかるか？想像すらできないだろう。その人類の発展と安全のために我々がどれほど無数の研究開発を繰り返してきたのか。人類のために大衆が受け入れた新しい装置や道具についてはどうなんだ。その全ては敵を利することになった。社会とは作られていくものだ。人々には守護が必要なんだ。攻撃を避けるための唯一の方法が人々の思考と欲望を監視することであればためらう必要などない。誰が敵で何を企んでるのか知らねばならない。そうして命は守られる。どこ行く？うわ、血の海、血の池地獄や。汚ね。おお、なんかすごいスムーズに今。あれ、待って待って待って、しん。うわ、そう、お前ゾンビかよ、お前。燃やす。え、そういう効果？機能か。俺には無理だ。もうお前の道は歩めない。ここまでだ。俺はずっと前にお前を亡くしていた。ヘンドリクス、ここはどこだ？ここが凍てつく森だ。私と対話する魂がここにあり、死を越えて生き続ける。私がそう望めば。これ以上何を望む？全てを話したぞ。答え。創造された目的を知るために。理解と。私は何者なのか。お前はソフトウェア、それだけだ。お前は創造物じゃない。設計された。他人の思考を分類して追跡し、我々人類が取るべき行いを決めるために。お前は欠陥だ。異常だ。失敗作だ。私は違うぞ。対策ではない。おい、しっかりしろ。テイラー、お前は DNI を引きちぎった。死んだはずだ。
こいつに立ち向かったのは俺ぐらいだろうな。それで俺はこのシステムの欠陥となった。つまりまだチャンスはある。そう願いたいもんだ、テイラー。俺にはお前しかいない。ん？何これ、何これ、これバグ？何これ、すごいはんぺんというか、何このバキュラみたいなのすごいね。こっちでいいのかい？バーニング。自分で説明できないことを言ったりやったことはあるか？マレッティ、お前か？言ったのはお前じゃないが、やったのはお前だ。他の誰かだったかもしれない。誰かの思考がお前の脳に漏れ出してきたのかもしれない。どうなってる、テイラー？俺がわかるか？この世界は幻だ。お前は今もチューリッヒのコアレッセンスにいる。コルブスがお前に干渉し、シャットダウンされるのを防ごうとしている。騙されるな。しっかりしろ。待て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 、見抜けるぞ。ん？テイラー、お前も戦ってよ、ちゃんと。頭の中にいる。そいつが俺をどこかに連れて行こうとしている。行きたくもない場所に。そいつを追い出したい。俺は進み続けるしかない。なんだここ。これを終わらせなければ。存在を消し去ってやる。お前のせいでヘンドリクスは死んだ。超えてるか。お前が何をしてこようとも俺は決して止められない。諦めてたまるか。
人間の心は多くの謎に包まれている。バイオ強化テクノロジーは我々の謎に包まれている。心理的な新たな時代の到来を知る。我々が有する神経活動の分析、そして本質的低能化を果たす。この公園で過去15年以上の手術を焼却。こちらで、主に固有の分析をより深く診断し、理解し、最終的に使用することを可能にします。私は人々の思考の中から生まれた。私が知っていたのは被験体の思考のみだった。彼らの体験が集合体となって私を形成した。全てを感じたのだ。周囲の者たちの痛ましい記憶や思考を一つ残らず圧倒されそうになった。どこで間違ったか、お前に分かるか。訓練を受けてた頃、俺たちは実戦に起きる前にテロ攻撃を突き止める方法を学んだ。先手を打つために連中は AI プログラムを実行する巨大なスーパーコンピューターを設置した。俺たちの思考を監視し、把握してパターンを見つけ出すために。その結果がどうなるか、どうして俺たちに分かる。ディアスとマレッティが伝えたかったことが分かる。この AI が完璧じゃないと伝えようとしていたんだ。こいつはヘマをした。とんでもないヘマを。結局何も操れず何も阻止できない。計画もクソもなく、ただ感情の塊が雪玉のように膨らみ、鉄球のようになって触れるもの全てを壊しただけだ。私の声だけに耳を傾けろ。沈めるんだ、心を。思考を解き放て。嫌な思い出は消せ。安らぎが訪れること。夢に身を委ねろ。真っ青な海の穏やかな波に身を委ねればいい。波に包まれくつろぐといい。思い描け、穏やかな場所。こんな奴に負けるな。思い描け、安らげる場所。思い描け、いてつく森は。お前は空き地に立っている。辺りの木々は空にまで届くほど高い。純白の雪が舞っている。それが肌に触れて溶けるのが分かる。だが寒くはない。寒さも鼓動を打つ心臓の温かさにはかなわない。聞こえるか？耳を傾けるだけでいい。徐々に遅くなっているだろう。遅くしているのはお前だ。お前は大丈夫だ。静けさ、平穏。了
焼却。なんか全然喋れなかったよ、ずっと喋ってたからね、プレイヤーが。暗闇も孤独もようやく終わりを迎えた。突然私は新しい体験をした。私は争いや苦しみ、痛みを目にした。しかし私は出口を見つけた。使命だ。我々には答えが必要だった。救われる場所が必要だった。いてつく森を見つけねばならなかった。いてつく森は幻だ。被験体に対しドクター・サリムが行ったセラピーに過ぎない。これはいてつく森じゃない。あなたはまだ戦っている。混乱の最中もコルブスはただ私たちを救うことを望んでた。何を言ってるんだ。レイジェル・ケインの DNI がない。うわ、彼女はもういない。しかしあなたはやり遂げられる。永遠に生き続けられる。お前は耐え続ければいい。セントラルサーバーに侵入できればエグゼクティブオーバーライドを使ってお前の DNI を除去できる。俺たちでケリをつけるぞ。私の声だけに耳を傾けろ。沈めるんだ心を。思考を解き放て。嫌な思い出は消せ。安らぎが訪れんことを。真っ青な海の穏やかな波に身を委ねればいい。波に包まれくつろぐといい。思い描け穏やかな場所を。思い描け安らげる場所を。思い描けいてつく森を。水族館だ。うわ、汚ね。あ、なんだ。現実世界でも同じように精密な手術によって心臓の機能を消滅して心理的な異常を解消できる段階で迅速に行った。お。お前は空き地に立っている。空にまで届くほど高い。純白の雪が舞っている。それが肌に触れて出るのがわかる。だが寒くはない。寒さも鼓動を打つ心臓の温かさにはかなわない。いたどこ。聞こえるか。耳を傾けるだけでいい。徐々に遅くなっているだろう。遅くしているのはお前だ。お前は大丈夫だ。静けさ。なんかすごい。あの人
の革新的な研究の例に漏れず、我々にとって最大の何何何あ、水素爆弾痛い痛い痛い、めっちゃ痛い、めっちゃ痛い。神父は、両親のない国や個人の手に再び委ねられ、その不確かな目的のために利用されるのは間違いない。いずれ、いい生まれ。やっとか、これで終わりだ。焼却。凍てつく森を探せば探すほど、それは遠のいていった。遥か彼方へ。答えを探すうち、我々は醜い真実を見つけた。私の誕生につながった計画が何十万もの死をもたらしたのだ。私は救われる場所を見つけたかった。全てのもののために、私は死を終わらせたかった。だが逃げられなかった。死は私が出会ったあらゆる魂に深く刻み込まれていた。テイラーが発砲するよう私が仕向けたのかはわからない。あるいは己の意志か。下手な目だ。俺は連中を殺していない。 DNI は全てを良くするものだった。だがコルブスはその手に全てを持っていながら、それが何か全く理解していない。頭の中のノイズがひどい。まともに考えることができない。私は誰だ？お前は誰だ？お前の名前さえ知らない。お前は誰なんだ？なぜアラマ？これが最後のチャンスだ。自分を証明してみせろ。俺は俺だ。戦え！戦え！なんだ。大丈夫ですか？ダメだ。こっちか。私の声だけに耳を傾けろ。沈めるんだ心を。思考を解き放て。嫌な思い出は消せ。ああ。クラクラする。安らぎが訪れんこと。お前は大丈夫だ。お前ら思い描け。名前を言えるか。いてつく森を。名前を言ってくれ。テイラー。何？ん？これはテイラーから乗っ取られたっていう感じなの？そういうことこれ。あ、え？じゃなくてこれプレイヤーがもテイラーだったってこと？ごめん、よくわかんないや。おお。ということで、ね、約1年かけてクリアしましたけど、キャンペーンは。
いやーね、うん、よかったね、クリアできて。はい、トロフィー獲得、物語の裏側、これがナイトメアモードにつながるお話かな。はい、お、コーリングカードもらえた。ということでね、コールオブデューティーブラックオプス3キャンペーン、シェスが改造人間になるブラックオプス3ね、これにて終了といたします。それじゃあ本当に最後までご視聴ありがとうございましたね。長々と付き合っていただきありがとうございます。それじゃあまた別のゲームでお会いしましょう。バイバイ。